はい、どうもこんにちは、マサヤンです。もジャッジアイムじゃなかった、ちょっとジャッジメントね、行きたいと思います。間違えましたね。今回でですね、大衆賞のワンランで偉人となってキリをつけようと思います。それで終わるんですが、やってないね、あのサブストーリーとか、ダウンロードコンテンツとかですね、クリア後にやっていきたいと思うんで、まだまだ続きありますけど、とりあえずそれでストーリーを終わらせることがって感じですね。もしもし。よう、ターボ。ちょうど横浜に今頃気づいたか。海藤さんは単品リューマンのとこにいる。ああ、そう、お前もこっち来られる。主役をお待ちして。よくそんな面と向かってごます。お疲れ様。そうか、じゃあお前また法廷に立つんだな。沙織さんの。ああ、そうなると僕は江原さんの控訴を法廷に。あ、いや、八神がいるならいなくていいだろう。星野くんやべえな、そろそろ役に立つとこ見せねえと首。僕だって役に立ってるじゃないですか。そういうのは自分で言うセリフじゃねえだろ。青い野郎だな、この弁護士先生。うわ、はあ、ギャングに口で言いまかされちゃってるよ。俺からの報告はそんなとこ。そっちはどうだった？桑名の居場所はまだ。RK も桑名を探し回ってる。それは裏をか。なるほど、桑名さん生きてるとは。俺と会った時、ただ楠本玲子に裏切られ。俺なら裏。桑名もそう考えるんじゃないか今頃。ああ、星野君とね。奥さん4年前離婚してないのは。敏郎君と暮らしてた時の。僕らも仏壇に。江原が痴漢。興味ないっす。その裏で息子の敵を撃ってたかもしれないこと。見てないって言って。なんていうか、せっかく偉人町である。どこ行っても我が物顔だ。遠巻きにじっと見てきやがるから。おまけにあいつら偉人町に根を下ろす気でいるみて。嫌がらせ。ああ、敵の客と思ってると食い逃げするわ、何癖つけてくるわ。でそこへ別の野郎が助けてやろうかって。用心棒まるっきり。やそれも随分昔のな。相馬は。いや、あいつの情報は全然でな。相馬は阿久津と違ってて。公安の手を借りてるならなおさ。みんなの報告はこんなとこか。そのようですね。では、うん、僕。つくもさんも杉浦さんもしっかりやってるんです。ああ、それに引き換え。何持ってるんって空手の腕も。僕は。じゃあそろそろ。この後はどうする、タボ。今夜はもう上がりか。なら鉄装が止めてくれる。どうするよ。じゃあ。
ヤガミ、俺はしばらくこっちに。どうやらでかい。いや、鉄装がど、まあ、いい加減にしろよ。何見てる。時間食っちゃったよ。何見てんだ。本当？つくもくん上に。つくもくん、八神さん来たよ。何かあったのか？いい。八神氏が桑名さんに託されたレ、あれはですな。どうやら入れ物中に入っていたのはこれです。割れたペンダントの中に。この SD カードが仕込まれてたんです。そして中には動画で江原が三越場ヒロを殺害していたあの動画です。追加のシーンがあるわけでもなく以前我々が見たままの。でもおかしいな。桑名はそれを渡すためにわざわざ危険を冒して俺と会ったんだ。実際そのせいで RK の襲撃を受けてる。なのに、なかった。ただしこのビデオで言えば合成など。どういう。実はこの S 普通に店で買えるものではなく書き、例えばデジタルカメラで何か。その特性から鑑識が実、つまりこの見越し、ええ、少なくとも出所不明のネット動画。ねえ、もしかしてそこまで。この中の動画はたった一つのオリジナルだから信用できる人間にしか。わっ、桑名はこれを。ええ、ですが桑名さんはおそらく公安に追われる。桑名さん、どうやっても。だから、なら俺の答えは江原や桑名、それが この SD カード。ヤガミさん、すいません。マッツンか。さっき見つけの。何かあったの。ちょっと茜が。いや、それで少し。茜ってお前がよく一緒に。やべえ連中。最近東京から来た半グレ RK ってやつらに。なるほど。それで
チヤホヤされているうちにいらねえことまでベラベラ喋り、ヨガミさんのこと。まあ別でももう RK にはかか。どうした？アカネ、そいつらに聞かれたらしいんです。え？それであいつなんだと。アカネもさすがになんかまずいと思う。ヤガミさん、なんか RK、 甲田さんと連絡つ。アカネの方は？あ、もしもし。アカネ、ニコシバ先生、 RK の人たちと一緒に。なんで？あっつ、え、ヤガミだ。ヤガミさん。ヤガミか。誰だ？誰でもいい、すぐこっちに。やめろ。来たら教えてやるよ、お前ら。なんだよ、海藤さんと被害す。行こう、八神さん。行くの？もしもし、八神氏、甲田さん、海藤さんと被害者、分かった。八神さん、早い早い。タボ、RK の奴らだって相馬もいんのか？それはまだ分かんない。ちょっと待った、つくもか？お揃いのようですね、八神氏。相手は人質を取り囲んでいます。正面突破は通用しません。なので僕の方で作戦を立てておきました。提案してもよろしいですか？最高だなお前。分かった、指示出してくれ。よう、来やがったな八神。仲間の助けを呼ぶとはビビってんのか？この状況でよく言えんな。そっちはどんだけ仲間集めてんだ？こんなことになるなんて思わなかったんだよ。ああ、あとでたっぷり叱ってやるから覚悟しろ。すぐに助けてやる。もちろん甲田さんもな。どうやって助けんだ？俺を誘い出すためにその子たちをさらったのか？誘い出してなぶり殺しにするためだ。だよな。なら俺らが正面からただ突っ込んでくると思う？なわけねえだろ。ああ、バレバレなんだよ。あいつ銃持ってんじゃねえか。ヤガミ、両手上げてこっち来い。脇の二人もだ。まあ待ちなよ。実はもう一つ奥の手があるんだ。おい、あれ、こちら異人町は横浜99か。悪党どもに情けは無用、成敗いた。なんだ、君ら。そんなんでこのメンバーに喧嘩売ってきたわけ？
顔を洗って出直してきな。もう大丈夫だ。二人ともこいつらにはきつめのお給を据えてやる。もし痛いのが嫌なら目閉じてな。ってことは思いっきりやっちまっていいんですね。ああ、行くぞ。ありがとう。ありがとうございます。悪かったよ。いや、悪いのはお前じゃない。 RK のやつ
少なくとも。ごめん、こうだ。じゃあ。相馬。何？誰？茜戻れ。え？一人で残る。お前らと話がしたくてさ。実は桑名から脅迫されて困ってんだよ。あいつは楠本玲子が殺した河合の死体を隠してた。5年もだぞ。ああ、そのありかをネットに暴露。んなことになったら楠本さんは河合の死体には指紋やらない。ああ、でもそれが彼女。楠本玲子は有能かつ時流に乗った権力者だ。昔クズを一人殺しただけのことで彼女も今やそいつらを守ってるのは人じゃなくて秩序ね。秩序。ああ、例えば俺が潜入でなきゃ今頃登場界のヤクザたちはチリジリになってた。そうなってたら当局はそいつらの実態を未だに把握できてなかったろうな。だから俺は RK ってネットワークを作ってカムロ町の裏社会を制御してむやみに叩き潰そうとするよりそっちの方がよほど安全だ。秩序の陰では。やつと違いがあるとしたら俺はこの仕事を楽しんでやっている。使命感を持ってさ。俺が手を汚すたびに秩序は保たれるんだ。この国の平穏な日常に貢献していると実感できる。例えば絶対に表に出せない自分にしかできない仕事をしてる時なんかは特にな。沢先生を殺した時もか。沢陽子ね。彼女はあの時三越場殺しと桑名の関連を疑うただ一人の人間だった。いずれ楠本玲子にもたどり着いたかもしれない。秘密を知る人間は少なければ少ないほどいい。俺はそれを瞬時に判断できた。だからもちろん正義を実感しながら彼女を殺したよ。てめえ。おっと、そういきり立つな。話がまだ済んでねえよ。なんだと。俺らは桑名に脅迫されてるって言ったろ。あいつは河合の死体をネタにお前らを殺すなと言ってきてんだ。何？だから安心しな。ここでお前らをやる気はない。だったら何しに来やがった。もうすぐ江原の裁判があるだろ。ほら、痴漢のやつ。その時に一つだけ頼みを聞いてほしい。言ってみろよ。楠本玲子の名前は一切出さないこと。別に難しいことじゃないよな。白崎って女弁護士にもそう伝えてくれ。断ると言ったら。別に。こいつは楠本さんからのお願いなんだ。え？息子を人殺しの子にしたくないって親心、そのくらい組んでやれよ。じゃあな、話せてよかった。なんだよ、まだ帰るには早いんじゃねえか。相馬。大丈夫か？あの野郎。よかった、心配ねえ。要は絵の具ぶっかけられただけだ。そうなの？まんまとおちょくられたな。ああ、俺も判断ミスったよ。相馬がペイント弾で撃ってきたのは運が良かっただけだ。あいつを捕まえるよりこの子たちの安全が先だった。八神さん、二人とも怖い思いさせちゃったな。一つずつやっつけていこうか。海藤さん、
全部いっぺんには無理だ。まずは江原の酵素で桑名とその教え子たちに光を当てる。この先公安を敵に回すなら検察も法廷も味方につけなきゃな。文句なしの真実を突きつけてさ。おお、じゃあそっちはお前の専門だ。しっかり仕事してこいや、タボ。頼んだよ、八神さん。何？ちょっとやだ、超イケメンじゃない？うっそ、マジで？急に目の色変えやがって。なんだそりゃ。まあいいじゃん。モテるな、杉浦君。杉浦君あんまり出てこなかったっていう。もしもし。寝坊？新宿駅、前回でも検察が一つは、もう一つは被告人の手から。しかし弁護側は検察の検察側、我々としては一審での審理に手落ちはなかったと考えます。ではまず一審で提出された池袋及び新宿駅構内の防犯映像をご覧いただきます。10月7日午前7時43分池袋駅ホームでの映像です。サングラスにマスクをつけているのが被告人とされる人物です。この人物はこれから1時間以上もこの場に立ち続け、停車する電車を何本も見送っています。そして午前9時6分本件被害者女性を見つけると、その後にぴったり続くようにして電車に乗り込みました。駅ホームに立っていた人物と被害者女性が車両に乗り込んだ時の映像です。一審の時に何度も見た映像。心得ています。被害者の証言によると、被告人は池袋駅を発車した直後から不審に動き、やがてスカートの中に手を入れてきました。そして6分後新宿駅に到着した時、勇気を振り絞った被害者女性から逆にその手を掴まれます。ただし今この映像に映っている痴漢は被告人本人ではなく替え玉の別人だった可能性が。その目的は、つまり本件の痴漢行為を、一審の判決はその可能性に気づか。憶測です。ええ、確かに。ですがどういう。電車内で痴漢を働いた犯人は間もなく新宿駅のホームで取り押さえられました。その様子は、被告人が現職の警察官、ホームで取り押さえられ駆けつけてきた鉄道警察に逮捕され、ただし先ほど電車を飛び出、そのことを。こちらをご覧ください。それは。ええ、そうです。被害者女性と痴漢は電車のドアが開いた直後、駅のホームへ駆け出していきます。まず2人がいた車両は俯瞰図のここ。痴漢が逃げていく進路は矢印で表示しました。俯瞰図の薄く色が塗られている部分は防犯カメラで見える範囲を表しています。新宿の1日平均の乗降客ですが、この矢印が点線になっている部分、替え玉と被告人は。なるほど。ええ。
被告人、3日前に横浜、さらにその死体が警察も。なぜ夢のお告げが。三越場さんはあなたの長男敏郎君、江原敏郎君は4年前、その後被告人は敏郎君の、江原さん、息子がいじめ、しかし裁判所はいじめの噂という、そうですね、その中には被告人は、ね、では異議あり。また三越本法廷で弁護人、三越場さんが殺害された件関連性を分かりました。ではせめて手短さっきの質問に答えていただけたら終わります。もちろん。裁判長、被告人は敏郎君の敵ともいえる三越場さんが殺された日、わざわざその時を狙いすましたように痴漢を働いたんです。結果的にそれが殺しのアリバイとなりました。しかも検察や法廷のお墨付きです。痴漢として、それは被告人、そして実際に自分の替え玉に痴漢をさせ、捕まる直前にすり替わってみせた、その可能性があります。だったら弁護人はまず、いえ、そうじゃないですよね。刑事事件の立証責任は検、こちらが全ての証拠を踏まえた上で痴漢が無実である可能性を示した以上、検察はそれを叩き潰さなきゃならないはずです。なるほど。先ほど弁護人の言っていた防犯カメラの死角は、なぜなら被告人が逃走している間、被害者女性はずっとすぐ後ろから追いかけていました。そんな状況でもし被告人が替え玉と入れ替わっていたなら、被害者女性に目撃されたはずです。しかし被害者女性も替え玉トリックの協力者です。本件痴漢行為における被害は虚偽の申告だったと考えます。異議あり。被害者女性の疑惑は濃厚です。彼女の役割も全て仕組まれたものだったんです。その可能性が50過ぎて妻とも別居中の男が寂しさに耐えかねて、その言い方だと弁護側が主張する可能性もゼロではないということですね。何？すると 100% ただの上げ足。弁護人。ええ、根拠はあります。実は痴漢の替え玉トリックに協力していたのは彼女一人ではなかったんです。逃走する被告人を最初に転倒させた男性や、取り押さえる瞬間をスマホで撮影していた通勤客、彼らと本件の被害者女性はみんな同じ高校の同じクラスに在籍していました。つまり大変不思議なことですが、一見無関係に見えた彼らはみんな知り合いだったんです。ならばそこに組織的かつ計画的な意図があったことは明白です。調べたところ、彼らは13年前に都内の黒川学園を卒業した同窓生でした。ところで先日偉人町で殺害された教職員沢陽子さんも同じクラスを卒業しています。そして彼女は4年前に被告人の長男敏郎君を教えていました。このことは黒川学園の卒業生たちと本件との密接な関係を示す事実と考えます。もちろんここでそれらを精査する気はありません。我々は被告人が痴漢として取り押さえられた状況に多くの協力者たちがいた可能性を示したまでです。ただしその可能性がある限り、弁護側は被告人の無罪を主張します。裁判長、発言よろしいでしょうか。何でしょう。私は殺人などしていません。起訴された通り、電車内で被害者の体を触ったただの痴漢です。全ては被告人、弁護士が始めたことです。弁護人、被告人の言った通りです。ただおそらく被告人は記憶が混濁しているように思います。その記憶喚起のためにある映像を見ていただきます。裁判長、よろしいですか。うん。大型モニターには出さないでください。傍聴人に見せるには刺激が強すぎる。殺人の映像です。それは証拠として出せなかったんじゃ。あくまで記憶喚起のためという条件で、裁判長が許可をすれば
あなたに見せることは認められるんです。結構です。出どころ不明のネット動画だ。いいえ、この映像はカメラが直接記録したSD カードから再生されているんです。書き切り型媒体といって、警察が証拠を撮影する際にも使用されます。つまりそこに記録されたものは信憑性の高いデータといえます。あんたは無所を出てからこれを世に出すつもりだったはずだ。でも桑名はもうそれを待てる状況じゃない。殺さないで頼むす。敏郎君のことはこの先一生謝ります。償います。大したことしてないんですよ。自殺するなんて思わなかったんです。やめて、やめ、やめ、やめ。被告人、この映像に映る白いレインコートの人物、これはあなたじゃありませんか？似てるかもしれませんね。あなたに殺害されているのは三越葉博さんです。解剖結果によると10月7日午前7時半以降に死亡しています。するとその直後7時43分に池袋駅の改札を通ったのはあなたではなく替え玉だったと考えるのが自然です。弁護人としてはこうした映像がある以上、被告人の痴漢の事実に疑いを持っております。引き続き被告人に質問を続けさせていただいてもよろしいでしょうか？検察側いかがですか？仮にいくら信そのことは検察が私の殺人の事実を。そうですね。そもそも弁護人は何者ですか？駅の防犯映像に 3D プリンターでマスクを作ったと考えられます。検証してみれば分かりますが、池袋駅や電車内で被告人とされる人物は一切口を動かしていません。我々は替え玉をしたとおぼしき人物やその協力者たちからそうした話を聞き取っています。では彼らを呼んで。その必要はありません。被告人が全部承知しているはずです。私は知らないそうです。殺人動画は確かに。裁判長。いえ、被告人と被害者はこの状況で被害者それなら痴漢の犯行が殺人のアリバイに利用された。その可能性、被害者を知って被害者女性の尋問。弁護人。裁判長、先ほどの被告人の供述を受け今少し質問したいことがあります。わかりました。続けてください。何でしょうか？三越葉博を殺害した犯人、あなたはそれを誰だと思いますか？私は警視庁の巡査です。遺体は指を折られ、犯人の強い怨恨と殺意が感じ。ではまず被害者に恨みを抱いてる関係者を当たるのが捜査のセオリーです。私に言えるのはせいぜいそれくらいですね。あなたは息子さんが三越葉に追い詰められて自殺したと考えていたはずです。すると三越葉へ恨みを抱く有力な容疑者の一人ですね。裁判長、不毛なやり。被告人、あなたは現職の警察官です。今もその誇りはありますか？あると。でも昔は息子が、しかしその時からですよね。江原さん、あなたは桑名仁を知ってますね？偉人町で便利屋をやっていた人物です。いえ、知りません。10月7日彼が。裁判長、桑名という名前の後その桑名は被告人に三越葉さん殺害を焚きつけた人物でもあります。弁護人、検事のおっしゃった通り
我々は桑名という人物を承知していません。実在するかさえ確認が取れてないんです。これ以上は控えてください。ですが被告人の動機を説明するには桑名の存在が不可欠です。彼がいなければ江原さんは三越場を殺しておらず、この法廷にいることもなかったはずです。違いますか？私は、いえ、桑名があなたの復讐心に火をつけたんです。そのことを思い出していただきます。これになります。何です？あなたはネットの書き込みを読んだだけで三越場さん殺害を思い立ったわけじゃありませんよね。学校と裁判で争っていた時でさえあなたはまだ誰のせいで敏郎君が亡くなったのか確信がなかったはずです。そこへ桑名がこの音声データを持ってきたんじゃありませんでしたか？ん？じゃあそれはまさか。君は顔を晴らしながら屋上に逃げ込んできたんです。後からすぐ三越場という生徒が探しに来ました。あの時敏郎君の怯えてた顔が頭から離れません。4年前敏郎君を教えていた沢陽子先生の声です。これを録音し被告人に聞かせたのが桑名です。全て打ち明けてくれました。からかわれて、殴られて、お金を取られて、誰も助けてくれなかったって。でも私はそれを法廷にまで言ってなかったことにしてしまったんです。本当はそんなこと絶対にしたくなかったのに。でも証拠もないのに私一人証言したところで勝ち目はないと言われて。被告人はこの音声を聞かされたことで自分の息子が三越場さんに追い詰められ自殺したと考えた。そして三越場さん殺害に引き込まれていったんです。どうですか江原さん、覚えはありませんか？ありません。なるほど。ではこれまでじゃないです。私はさっきの音声を桑名から渡されたんですが、考えてみれば何どこ映像だってどういうつもりだ。声の主である沢先生は先日何者かに殺害されてしまいました。録音した桑名もまた姿を消して以来消息不明です。もはやこの音声の内容が真実かどうか裏付けてくれる証人はいません。私の思い違いだったんでしょうか。あなたはこの音声データの内容をご存じなかったんですか？桑名から聞かされたのでは？知りません。聞いたこともないし私には関係がない。そうですか。ところでこの音声データはおそらく私以外には桑名しか持っていません。その桑名が消息不明である以上データは今私が手にしているこれだけです。バックアップも取ってません。何が言いたい？今ここで役に立たないならこのデータはこの先も必要ない。あなたにも関係がないということですし、ならもういっそここで消してしまっても構いませんね。なんでバカな。ダメだ。なぜ消してはダメなんですか？それは三越場が裁かれるべき人間だった証拠だ。みんなが敏郎の受けた仕打ちをなかったことにしようとした、そのたった一つの証拠だ。学校との裁判で法廷は敏郎の自殺に直接的な原因はわからないと。結局誰一人責任を取らず、誰も罰せられず、
息子だけがバカを見た。ええ、そうでしたね。あんたらなんて無能なんだ。偉そうに法だ正義だのすまし顔で結局真実には届かない。そして俺なんかのアリバイ偽装にコロッと騙される。たかが痴漢と軽く見てちょろいもんだ。お前らがそんなんだから敏郎は命を捨ててまであげた声を拾えず三越芝を野放しにした。人殺しを裁けなくて何が法だ。だから俺が三越芝を殺すしかなかったんだ。徳永です。痴漢の現職警官、やっぱり殺しもやってました。あなたは三越芝博を殺害した後、新宿駅で替え玉をしていた桑名と入れ替わり、痴漢として取り押さえられた。ああ、そうだ。あなたは法廷に敵意を持つ被告人です。その言葉だけでは信用できません。本当に三越芝さんを殺害したというなら、あの殺人動画以外に物証はないのですか？本当はそれを無所出てからこれ見よがしに出すつもりでいたんで、その方が引き立つでしょ。法の無能さ加減が。何か残ってるんですね、三越芝殺しの物証が。ええ。何がですか？妻の住んでるアパートに息子の仏壇があります。そこに三越芝を殺害したナイフが収められている。奴の血がついたまま。はあ、その仏壇、僕手を合わせましたよ。じゃあ手柄を上げ損ねたな。わかりました、すぐ調べに行かせましょう。弁護人、まだ何かありますか？どんな理由があっても個人的な復讐は許されるものではありません。ただこの江原さんの動機は法への不信感です。万人に公平なはずの法は敏郎君へのいじめを証明できず、その加害者に何の責任も負わせられなかった。法もそれを扱う人間も完全じゃありません。そこに救いきれてない人たちがいることを本件は浮き彫りにしたと考えます。異例ではありますが、本法廷は三越芝さん殺害の凶器発見まで休廷、続きは日を改めたいと考えます。検察、弁護人、いかがでしょう？了解しました。弁護側、異存はありません。さっき神奈川県警が江原の妻の家でナイフを押収したそうだ。たかが痴漢と侮って恥をかかされたよ。それは私も同じです。探偵のことも侮っていた。何より私は思い上がっていた。真実の追求より法の権威や組織のしがらみが上であっていいわけがない。そのことを改めて学ばせてもらった、感謝する。いえ、成長したな源田先生。鷹野検事は駆け出しの頃からずっと頑固者だ。一度言い出したら自分の上司にだろうが噛みついてやり遂げる。
だから人に頭を下げるなんてことは異例中の異例なんだよ。やっぱり苦手ですよ、源田法律事務所は。二人ともよくやったな。お疲れ。八神さん。楠本事務次官。坂東。じゃああいつが公安の。ええ。華麗なものでしたね、八神先生。さすが桑名に見込まれただけのことはある。何しに来た？八神先生とだけお話ししたい。なんだ、俺たちお邪魔か？余計な情報を知れば彼らも危険にさらされる。お望みとあらばそれでも構わない。ここにいても八神さんを困らせてしまうだけですね。もう一月くらい前か。手紙には相馬桑名はか、そんな我々としては死体は。でも先生は今、そんな先生からの手紙に書いてあなたと話せるようにしてほしいと。え、桑名から。楠本さん、どうぞ。江原さんの裁判、あの人は桑名、公安があんたの位置を。いや、でもいいんだ。何考えてる？だからそうならないように交渉してるんだ、楠本さん。はい。正直なところ、あなたに裏切られるとは思ってませんでした。でも、ミツル君が目を覚ましたんですね。だとしたら、河合を殺害した過去はあなただけの破滅にとどまらない。全てが明るみに出れば、ミツル君を人殺しの子にしてしまう。それは、それだけは避けなければならないんです。ええ、そうです。あなたはそれでいいんです。この先もずっとそうしてください。あなた方親子はすでに地獄を味わった。ミツル君を守りたいのは私も同じです。河合の死体はどこ？この電話を逆探知すればわかります。私は今あいつの死体と一緒にいますから。居所がわかりました。すぐ相馬を向かわせます。桑名、今どこだ？偉人町だよ。あの町から一歩外に出れば俺は無力だからな。他に行き場なんかない。クライマー。河合の死体と桑名が片付いたら次は俺でしょうね。坂東のさじ加減次第でもう何人か知りすぎた人間が口を塞がれるかも。沢先生がそうだったように、あなたが選んだのはそういう道です。沢先生のことは満君にどう伝えるつもりですか？私のやったことじゃありません。沢さんが巻き込まれるなんて予想できたはずがない。でもこの先桑名に起きることは予想できるんじゃありませんか？俺はむざむざあいつを死なせたりはしません。だから偉人町に向かいます。私が坂東に掛け合います。あなたを殺させたりなんかしません。だからもう余計な首を突っ込まないで。
けませんよ、そんな頼みは。つくも、桑名は今も異人町だ。相馬が RK を引き連れてあいつのとこに向かう。それは確かですか？何か動きがあるはずだ。場所を絞っといてくれ。俺もすぐ異人町に向かう。つくもか？異人町に着いた。おそらく今そちらの端末に送ります。待ってくれ。これは河合信也。そうです、画像データに含まれて横浜の海沿いにある倉庫会社セイレン倉庫の。いえ、今矢上氏は。わかった。本日もご視聴ありがとうございました。